畑住吉神社は、石川県小松市あた町、日本海沿岸に鎮座する神社。境内に畑の石市があり、畑、たけ、町にも取り上げられた伝承から、南関突破の神として知られる。架橋川河口の南岸に位置し、北側には砂浜と日本海が広がる。欧州平泉へと逃れる、途中の源の義経と武蔵坊弁慶が当地にて、 関森の冨樫や水家に疑われながらも、難を逃れたとの伝承から、ことに難関突破に霊言荒鷹とされる。拝殿すぐ前の稲荷社前に、肝心帳を読み上げる弁慶像が置かれている。拝殿脇を降りていくと、畑の関市の石踏みがあり、さらに浜手へ下ると、弁慶、吉戸賀氏三人の像がある。近くの肝心帳物語館で休憩できる。かつては、 畑た吉大明神、二宮み吉大明神、す吉宮とも称した。天王二年創建の古社で、当初は古都廃山に鎮座していたが、天略二年に高高山、天正五年小倉屋へと仙座を重ね、現在の二道山に落ち着いたのは昭法四年のことで、ある。海陸共に、北陸道の要所でもあり、長く旅人の数形を集めた。境内には、 よさのあきこ、よさの鉄っの下費、塩田だ広角費森山系文学費など、多くの文学史跡が残る。ありがとうございます。